ご注意ください。閉じ目点。信号65大崎停泊。停車9秒到着。品川に到着です。お忘れ物のないようご注意ください。1番線ドアが閉まります。ご注意ください。1番線ドアが閉まります。書き込み乗車はおやめください。閉じ目点。信号65品川発車。携帯電話のご利用について
停車定着。田町です。ご乗車ありがとうございます。2番線、ドアが閉まります。ご注意ください。閉じ目点。信号55田町停泊。停車定着。2番線、ドアが閉まります。ご注意ください。閉じ目点。信号75浜松町停泊。
新橋停車定着。新橋です。ご乗車ありがとうございます。お忘れ物のないようご注意ください。5番線、ドアが閉まります。ご注意ください。閉じ目点。信号55新橋停泊。制限解除。次は有楽町です。お出口は左側です。地下鉄成谷線、有楽町線はお乗り換えです。停車定着。2番線、ドアが閉まります。ご注意ください。まもなくドアが閉まります。まもなくドアが閉まります。閉じ目点。信号65有楽町停泊。ご乗車ありがとうございます。次は東京です。新幹線、中央線、東海道線、横須賀線、東武快速線、京葉線、地下鉄丸ノ内線はお乗り換えです。お降りのお客様はお忘れ物がないようお手回りをお確かめください。まもなく東京に到着です。お出口は左側です。制限東京停車定着。
注意ください。閉じ目点。信号65、東京、停泊。制限解除。山手線内回り上野池袋方面行きです。次は神田です。中央線快速電車新宿三鷹方面地下線はお乗り換えです。お出口は左側です。停車、定着。3番線、ドアが閉まります。ご注意ください。閉じ目点。信号65、神田、停泊。秋葉原、停車、定着。2番線、ドアが閉まります。ご注意ください。
閉じ目点。信号65秋葉原停泊。次は御徒町です。OL 線はお乗り換えです。次は御徒町です。お出口は左側です。停着。御徒町です。ご乗車ありがとうございます。3番線ドアが閉まります。ご注意ください。閉じ目点。信号65御徒町停泊。次は上野です。新幹線長崎線、宇都宮線、常磐線、地下鉄日比谷線、銀座線はお乗り換えです。お降りのお客様はお忘れ物がないようお手回りをお確かめください。次は上野です。お出口は左側です。上野停車9秒到着。上野です。ご乗車ありがとうございます。山手線到着です。お下がりください。